命が輝くその奥で、心の声が脈を打つ。心の声は響き合い交わることで歌になる。山よりは見つめている。10年前の記憶もこれからの未来も。2016年7月26日、神奈川県相模原市にある知的障害者支援施設県立津久井やまゆり園で入所者が相次いで殺害された。その数19人。戦後最悪の大量殺人事件として日本国内にとどまらず世界中を震撼させた。27年度末まで津久井やまゆり園の総務部長という立場で、彼を指導する立場にありまして、本当にこういった事件が起きるのかというようなところで、信じられなかったです。本当にそこは皆様方に申し訳ない気持ちでいっぱいです。植松容疑者が出てきました。車に今乗り込みました。植松容疑者送検されます。5ヶ月ほど前まで施設で働いていた元職員植松聡、当時26歳。彼が衆議院議長宛てに手紙を持っていったと。その内容が意思疎通ができない重い障害のある方は不幸をもたらすだけだというようなことが書かれていたと。これからも、支援を続けてもらうわけにはいかなくなるということを、伝えました。話し合いの経過の中でそれならば自分はもう辞めますと。退職を申し出たその日、放置すれば自分や他人を傷つける恐れがあると医師が診断。緊急の措置入院の対応を取ったものの2週間足らずで退院。夜勤中の職員を脅し、入所者が喋れるか喋れないかを一人一人確認し、次々と犯行に及んだ。意思疎通ができなければ生きる価値がない。発語がなく重度の障害がある人を心失者と呼び、あまりにも身勝手な基準で命の境界線を引いた。特別にこういう人間が出てきて
こういう犯行を犯したのか、それともこういう人間が出てくるなんか必然的な流れもあったのか。植松死刑囚のその言葉の中でですね、最初は障害者の皆さん可愛いと思ったと。ところが彼ら人間扱いされてないというのを見た。そしたらこの人たちいなくていいんじゃないのかなと思うようになったということですね。この変化は一体何を意味するのかなと。当事者目線の障害福祉が行われていなかったということが、最大の課題だったのかな。その当事者たちがまさに自分たちの目線で何を訴えてるのか、そういうふうにして彼らの生の声によってどんどん気づくことがある。だから表現できるかどうかの問題じゃなくて、やはりその人の心に届いてるかどうか、その心のコミュニケーションは絶対できる。そこにやっぱり立たないとですね、そのまさに当事者目線の障害福祉は絶対できないと思いますね。事件から5年後、建て替えが完了。現在男女59人が暮らしていて、障害支援区分は入所者のほとんど9割近くが最重度の6。事件から10年が経った今も、福祉の現場は試行錯誤の日々が続いている。お今影買い物行った時に「いやこんにちは元気最近どうしてんの?」みたいな会話があるとか、そういうなんか仲間が必要なんだと。いるんじゃない？閉じ込めるのではなく開いていく。分けるのではなく交わっていく。クレープください。何がいいですか？チョコのやつください。チョコスペシャルですね。30年目になるのかな。26歳で今55歳で9月でだからまあ29年ですね。はい。本当に肝心なことは何でも分かっててっていうふうなことは妹に関しては思いますね。もしかしたらどっかに母が亡くなった時に実家に帰ってきたら僕の肩におでこを当てて抱きついたまま2時間動かなくなっちゃったんですよね。おいおい泣くとかじゃないんですけど、もうお母さんと会えないんだなっていうのが十分に理解したのが分かったので、なんかいろいろ肝心なことは分かってるんだなとかっていうふうには思ってます。命の数だけ確かに存在する心。耳を澄ませば心の声が聞こえてくる。
掃除をした時すっごい丁寧にやってくれたんですよ。一番最初掃除やったところからもしかしてきれいにするのってすごい興味あるんじゃないかなって思って、これやってみようあれやってみよう。そこがやっぱ人と人のその面白いところというか。行く準備しますか。やだ。命が輝くその奥で心の声が湧き上がる。心の声は響き合い交わることで歌になる。音楽家蓮沼執太、日本の音楽シーンのトップランナーだ。2006年アメリカでのデビュー以来、数々のテレビ番組や映画、舞台、ファッションショーの音楽を手掛ける一方、ニューヨークや東京の名だたる美術館で個展を開催。環境音を用いるなど、その革新的な表現が評価され、2019年には芸術選奨文部科学大臣新人賞を受賞。東京パラリンピックの開会式にも携わった。10年前の26日、日本にいました。はい。でその事件の一報とかっていうのはニュースとかでご存知？ニュースだと思います。センセーショナルな事件だったので、でもその分何が起こったのかあんまり最初は分かんなかったというか、その言葉を通してなきゃコミュニケーションができないっていうのはちょっと間違ってますよね。やっぱりだったら音楽とか必要ないし、例えばオーケストラを聴いて感動したっていうのはいかようにしてもあって、それはいわゆる言語は通してないわけで、でもやっぱりその言葉があるかないかで、イエスかノーかっていうものは間違ってるんじゃないかなって思いますね。いや緊張してますよね。
こんにちは。はじめまして、蓮沼と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。津久井やま入り園長の永井でございます。蓮沼です。よろしくお願いします。でこちらがちょうど中庭ですね。まあすごくこう広い敷地になってまして、はい。でも広々としてますね。はい。で花壇にはお花とかも植えて。園で響く日々の営みの音。日常から生まれる音はその人の存在を伝える大切な声。蓮沼執太が耳を澄ませ一つの楽曲へと編み上げる。なでけキプキプおカバでルーティンになってるんだ。へえ。そっか。ロデオやってお仕事やって休憩してロデオやってっていう感じなんですね。声を掛け合ってますよね。そうですね。1時30分に午後の仕事が始まりますので、その時間の確認なんですよね。グー。何が起こるか分かんない音とかみんながこうそれぞれ動いていてその営みがこう重なって時にはハーモニーになったりリズムになったりとかそういう偶然性みたいなのが惹かれる部分があるので。歩く。どっち行く？こっち？こっち？岡崎さんのところに座りますか？座る？そうね、ちょっとね歩きすぎたかな。休憩しよう。休憩どうぞ。この後じゃありょっこさんはもうすぐお仕事終わりなので、戻っておやつですかね。今日のおやつなんでしょうね。何がいいでしょう。なんでしょうね。
今日はまんじゅうかな。うんね、職員さんね準備してくれてます、うん。そんな時間ですか。そうですね。もうそんな時間ですね。本当に朝から一人一人のエネルギーを浴びた一日が体験できました。いろんな音が鳴っているので、この園だからこそ聞き取れる、感じれるサウンドスケープが僕が作る音楽とどこか似通う、近しくなるといいなとは思っています。レレレレファミレララみたいな風にやってるのね。ここの3音だけちょっとこの音で撮ってみていいですか。僕がなんとなく回して全体を回して撮ってた環境音で、そういうこういろんな声が共鳴してる感じがすごいしてて、だから全体の音が結構好きでした。これをこっちに入れないといけないから。そうですね。演奏も結局行為なので、ただ行為が楽器になっただけでそれが音になってるだけなので、皆さんのそういう行為も大切な音なので、とてもいい音でしたと思っています。掃除機の音も何気ない掃除機ですけどね、切り取って聞いてみるとちょっと面白いなっていうなっているし、深く
ホタルいるぞいるぞ。飛んでるほらほら、すごい。命が輝くその奥で心の声が湧き上がる。心の声は響き合い交わることで歌になる。耳を澄まそう。今日もどこかで歌が響いている。